アレクサンダーがここで説明していることは私にとっては正確です。蓮に感謝します。アセンションに関連する症状は現在非常に顕著です。このプロセスでは、特に肉体とその利用に関する生活のあらゆる側面の包括的な浄化が求められます。こうした症状をある程度経験していない人は、まだこの変化の初期段階にあるか、結晶構造の発達が始まっていない可能性があります。こうした変化を激しく経験している人は、必要に迫られて大幅なアップグレードや変化を経験している可能性があります。特にライトワーカーは、地球の光を維持し、他の人々のガイドとして役立つために、時には、当惑させるような変化に耐えながら、集団の先頭に立って進まなければなりません。幼虫から蝶への変態は、重大で、困難な努力です。地球の大気さえも電磁気的な、錬金術的変化を経験しており、2012年以前の時代と比較して、異なる構成を呈しているため、深呼吸が推奨されます。この変化により、結晶化した事故が明らかになるにつれて、呼吸やその他の生理機能への順応に困難を経験する人もいます。今後については、最近エネルギーが非常に高かったため、電気の波に浮かんでいるような感じで、結局2日間眠れませんでした。素晴らしい経験でしたが、今は休息が必要です。そのため、今週はビデオの制作を休止します。ただし、すぐに再開する予定です。覚えておいてください。あなたは死ぬのではありません。適応しているのです。変化は簡単ではありません。特にそれが永久的なものであればなおさらです。新しいあなたは大きな進歩です。ありのままに見てください。お祝いです。愛を込めて。私たちは今、8月8日のライオンズゲートに向けて、地球が太陽と青い星シリウスの両方の影響を受けており、非常に強力な時期にあります。この時期、北の国ではシリウスが太陽と共に東の地平線に昇り、その輝く青白い光が太陽の金色で白い光と混ざり合います。古代エジプト人は、この瞬間がナイル川の毎年の増水と大地への恵みの溢れ出しと一致することを認識していました。それはまた、獅子座の星座の下で毎年行われるライオンズゲートのトータルへとつながり、そこで地球は銀河の時間を設計するロイヤルスターライオンズの保護の下で、新しいサイクル、つまりタイムスパイラルに入りました。そのため、惑星または銀河の新年は、7月下旬、つまり、現在知られている7月26日と認識されました。ですから、個人及び惑星の軌道を変更できる新しい時間の螺旋の点火に向かうにつれて、強烈なパワーが高まっていくのを感じてください。ライオンズゲートは魔法のような力強い瞬間です。古代エジプト人のように、私たちは現在、2つの太陽の国に住んでおり、シリウスと太陽から直接送られてくる光の高度に強く影響を受けています。現時点では、私たちを上向きに前進させる強力な進化の衝動を期待し、心に留まり、平和と喜びの怒りとなることを忘れないでください。